横光リーチ機械。初めの間は、私は私のうちの主人が狂人ではないのかと時々思った。観察していると、まだ三つにもならない彼の子供が彼を嫌がるからといって、親父を嫌がる方があるかといって怒っている。畳の上をよちよち歩いているその子供がばったり倒れると、いきなり自分の細君を殴りつけながら、お前が番をしていて子供を倒すということがあるかという。見ているとまるで喜劇だが、本人がそれで正気だから、反対にこれは狂人ではないかと思うのだ。少し子供が泣き止むと、もうすぐ子供を抱きかかえて部屋の中を駆け回っている四十男。この主人はそんなに子供のことばかりにかけてそうかというと、そうではなく、およそ何事にでもそれほどな無邪気さを持っているので、自然に細君がこの家の中心になってきているのだ。家の中の運転が細君を中心にしてくると、細君系の人々がそれだけのびのびとなってくるのももっともなことなのだ。したがって、どちらかというと主人の方に関係のある私は、この家の仕事のうちで一番人の嫌がることばかりを引き受けねばならぬ結果になっていく。嫌な仕事、それは全く嫌な仕事で、しかもその嫌な部分を誰か一人がいつもしていなければ、家全体の生活が回らぬという中心的な部分に私がいるので、実は家の中心が細君にはなく私にあるのだが、そんなことを言ったって、嫌な仕事をするやつは使い道のないやつだからこそだとばかり思っている人間の集まりだから、黙っているより仕方がないと思っていた。全く使い道のない人間というものは、誰にもできかねる箇所だけに不思議に使い道のあるもので、このネームプレート製造所でもいろいろな薬品を使用せねばならぬ仕事のうちで、私の仕事だけは特に劇薬ばかりで満ちていて、わざわざ使い道のない人間を落とし込む穴のように出来上がっているのである。この穴へ落ち込むと、金属を腐食させる塩化鉄で衣類や皮膚がだんだん役に立たなくなり、臭素の刺激で喉を破壊し、夜の睡眠が取れなくなるばかりではなく、頭脳の組織が変化してきて視力さえも薄れてくる。こんな危険な穴の中へは有用な人間が落ち込むはずがないのであるが、この家の主人も若い時に人のできないこの仕事を覚え込んだのも、おそらく私のように使い道のない人間だったからに違いないのだ。しかし私とてもいつまでもここで片輪になるためにぐずついていたのではもちろんない。実は私は九州の造船所から出てきたのだが、ふと途中の汽車の中で一人の婦人に会ったのがこの生活の始めなのだ。夫人はもう50歳余りになっていて、主人に死なれ、家もなければ子供もないというので、東京の親戚のところでしばらく厄介になってから下宿屋でも始めるのだという。それなら私も職でも見つかれば、あなたの下宿へ厄介になりたいと冗談のつもりで言うと、それでは自分のこれから行く親戚へ自分と行って、そこの仕事を手伝わないかと勧めてくれた。私もまだどこへ勤めるあてとてもない時だし、一つはその夫人の上品な言葉や姿を信用する気になって、そのままふらりと夫人と一緒にここの仕事場へ流れ込んできたのである。するとここの仕事は、初めは見た目は楽だが、だんだん薬品が労働力を根底から奪っていくということに気がついた。それで明日は出よう、今日は出ようと思っているうちに、ふと今まで辛抱したからには、それでは一つここの仕事の急所を全部覚え込んでからにしようという気にもなってきて、自分で危険な仕事の部分に近づくことに興味を持とうと努め出した。ところが私と一緒に働いているここの職人のカルベは、私がこの家の仕事の秘密を盗みに入ってきたどこかの患者だと思い込んだのだ。彼は主人の細君の実家の隣家から来ている男なので、何事にでも自由が利くだけに、それだけ主家が第一で、よくある忠実なしもべになりすましてみることが道楽なのだ。彼は
私が棚の毒薬を手に取って眺めていると、もう目を光らせて私を見つめている。私が暗室の前をうろついていると、もうカタカタと音を立てて、自分がここから見ているぞと知らせてくれる。まったく私にとってはバカバカしいことだが、それでもカルベにしては真剣なんだから不気味である。彼にとっては活動写真が人生最高の教科書で、したがって探偵劇が彼には現実とどこも変わらぬものに見えているので、このふらりと入ってきた私がそういう彼にはまた高校の探偵ものの材料になって迫っているのも事実なのだ。ことにカルベは一生この家に勤める決心なばかりではない。ここの分家としてやがては一人でネームプレート製造所を起こそうと思っているだけに、自分より先に主人の考案した赤色プレート製法の秘密を私に奪われてしまうことは本望ではないに違いない。しかし私にしてみれば、ただこの仕事を覚え込んでおくだけで、それで生涯の手付きを立てようなどとは企んでいるのでは決してないのだが、そんなことを言ったってカルベにはわかるものでもなし。また私がこの仕事を覚え込んでしまったなら、あるいはひょっこりそれで生計を立てていかぬとも限らぬし、いずれにしてもカルベなんかが何を思おうと、ただ彼をイライラさせてみるのも彼に人間収容をさせてやるだけだとぐらいに思っておればそれでよろしい。そう思った私は、まるでカルベを眼中に置かずにいると、その間に彼の私に対する敵意は急速な調子で進んでいて、このバカがと思っていたのも、実はバカなればこそこれは案外バカにならぬと思わしめるようにまでなってきた。人間は敵でもないのに人から敵だと思われることは、その期間相手をバカにしていられるだけなんとなく楽しみなものであるが、その楽しみが実はこちらの空撃になっていることにはなかなか気づかぬもので、私が何の気もなく椅子を動かしたり断裁機を回したり仕掛けると、不意に金槌が頭の上から落っこってきたり、地金の真鍮板が積み重なったまま足元へ崩れてきたり、安全なニスとエーテルの混合液のザボンがいつの間にか危険な重クロム酸の酸液と入れ替えられていたりしているのが、初めの間はこちらの過失だとばかり思っていたのに、それがことごとくカルベの仕業だと気づいた時には、考えれば考えるほどこれは油断をしていると命まで狙われているのではないかと思われてきて、ヒヤリとさせられるようにまでなってきた。ことにカルベはバカはバカでも私よりも先輩で、劇薬の調合にかけては腕があり、お茶に入れておいた重クロム酸アンモニアを相手が飲んで死んでも自殺になるぐらいのことは知っているのだ。私はご飯を食べる時でも、それから当分の間は黄色なものが目につくと、それが重クロム酸ではないかと思われて、箸がその方へ動かなかったが、私のそんな警戒心もしばらくすると自分ながら滑稽になってきて、そうたやすく殺されるものなら殺されてもみようと思うようにもなり、自然にカルベのことなどはまた私の頭から去っていった。ある日、私は仕事場で仕事をしていると主婦が来て、主人が地金を買いに行くのだから私も一緒について行って主人の金銭を絶えず私が持っていてくれるようにと言う。それは主人は金銭を持つとほとんど必ず途中で落としてしまうので、主婦の気遣いは主人に金銭を渡さぬことが第一であったのだ。今までのこの家の悲劇の大部分も実にこの馬鹿げたことばかりなんだが、それにしてもどうしてこんなにここの主人は金銭を落とすのか誰にもわからない。落としてしまったものはいくら叱ったって脅したって帰ってくるものでもなし、それだからって汗水垂らしてみんなが働いたものを一人の神経の緩みのためにことごとく水の泡にされてしまって、そのまま泣き寝入りに黙っているわけにもいかず、それが一度や二度ならともかく始終持ったら落とすということの方が確実だというのだから、この家の活動も自然に鍛錬のされ方が普通の家とはどこか違って成長してきているに違いないのだ。一体私たちは金銭を持ったら落とすという始終男をそんなに想像することはできない。例えば財布を細君が紐でしっかり首から懐へ吊るしておいても、
それでも中の金銭だけはちゃんといつも落としてあるというのであるが、それなら主人は金を財布から出すときか入れるときかに落とすに違いないとしてみても、それにしても第一、そうたびたび落とす以上は、今度は落とすかもしれぬからと、三度に一度は出すときや入れるときに気づくはずだ。それを気づけば、事実はそんなにも落とさないのではないかと思われて、考えようによっては、これはあるいは金銭の支払いを伸ばすための細君の手ではないかとも一度は思うが、しかし、間もなくあまりにも変わっている主人の挙動のために、細君の宣伝もいつの間にか事実だと思ってしまうまではならぬほど、とにかく主人は変わっている。金を金とも思わぬという言葉は、富者に対する形容だが、ここの主人の貧しさは、五銭の白銅を握って銭湯ののれんをくぐる程度にかかわらず、困っている者には自分の家の地金を買う金銭までやってしまって忘れている。こういうのこそ昔は仙人と言ったのであろう。しかし仙人と一緒にいる者は絶えずハラハラして生きていかねばならぬのだ。家のことを何一つ任しておけないばかりではない。一人で済ませる用事も二人がかりで出かけたり、その一人のいるために周囲の者の労力がどれほど無駄に費やされているかわからぬのだが、しかしそれはそうに違いないとしても、この主人のいるいないによって得意先のこの家に対する人気の相違は格段の変化を生じてくる。おそらくこの家は主人のために人から憎まれたことがないに違いなく、主人を縛る細君の締まりがたとえ悪評を立てたとしたところで、そんなにも好人物の主人が細君に縛られて小さく忍んでいる様子というものは、また自然に滑稽な風味があって喜ばれがちなものでもあり、その細君の睨みの留守にダットのごとく抜け出しては、すっかり金銭を振りまいて帰ってくる男というものも、これまた一層の人気を立てる材料になるばかりなのだ。そんな風に考えると、この家の中心はやはり細君にもなく、私やカルベにもない、おのずから主人にあると言わねばならなくなってきて、私の雇い人根性が丸出しになり出すのだが、どこから見たって主人が私には好きなんだからしようがない。実際私の家の主人は、せいぜい5つになった男の子をそのまま四十に持ってきたところを想像すると浮かんでくる。私たちはそんな男を思うと、全くバカバカしくて軽蔑したくなりそうなものにもかかわらず、それが見ていて軽蔑できぬというのも、つまりはあんまり自分のいつの間にか成長してきた年齢の醜さが逆に鮮やかに浮かんできて、その自身の姿に打たれるからだ。こんな自分への反射は、私に限らずカルベにだって常に同じ作用をしていたと見えて、後で気づいたことだが、カルベが私への反感も、所詮はこの主人を守ろうとするカルベの善良な心の部分の働きからであったのだ。私がここの家から離れがたく感じるのも、主人のそのこの上もない善良さからであり、カルベが私の頭の上から金槌を落としたりするのも、主人のその善良さのためだとすると、善良なんていうことは昔から案外いい働きをしてこなかったに違いない。さて、その日主人と私は地金を買いに行って戻ってくると、その途中主人は私に、今日はこういう話があったと言って、言うには、自分の家の赤色プレートの製法を5万円で売ってくれというのだが、売っていいものかどうだろうかと聞くので、私もそれには答えられずに黙っていると。赤色プレートもいつまでも誰にも考案されないものならともかく、もう仲間たちが必死にこっそり研究しているので、製法を売るなら今のうちだという。それもそうだろうと思っても、主人の長い苦心の結果の研究を私がとやかく言う権利もなし。そうかといって主人一人に任しておいては、主人はいつの間にか細君の言うままになりそうだし、細君というものはまた目先のことだけより考えないに決まっているのを思うと、私もどうかして主人のためになるようにと、そればかりがそれからの不思議に私の興味の中心になってきた。家にいても家の中の動きや物品が
ことごとく私の生理を待たねばならぬかのように移り出してきて、カルベまでがまるで私の家来のように見えてきたのはいいとしても、暇さえあれば覚えてきた弁士の声色ばかりうなっている彼の様子までがうるさくなった。しかしそれから間もなく、反対にカルベの目がまた激しく私の動作に敏感になってきて、仕事場にいるときはほとんど私から目を離さなくなったのを感じ出した。思うにカルベは主人の仕事の最近の経過や赤色プレートの特許権に関する話を主婦から聞かされたに違いないのだが、主婦までカルベに私を監視せよと言いつけたのかどうかは私にはわからなかった。しかし私までが、主婦やカルベが今にもしかするとこっそり主人の仕事の秘密を盗み出して売るのではないかと思われて、幾分の監視さえする気持ちになったところから見てさえも、主婦やカルベが私を同様に疑う気持ちはそんなにごまかしていられるものではない。そこで私もそれらの疑いを抱く視線に見られると、不快は不快でもなんとなく面白く、一つどうすることかずうずうしくこちらも逆に監視を続けてやろうという気になってきて困りだした。ちょうどそういう時、また主人は私に主人の続けている新しい研究の話をして言うには、自分は地金を塩化鉄で腐食させずにそのまま黒色を出す方法を長らく研究しているのだが、いまだに思わしくいかないので、お前も暇な時自分と一緒にやってみてくれないかというのである。私はいかに主人がお人よしだからといって、そんな重大なことを他人に漏らしていいものであろうかどうかと思いながらも、全く私が根から信用されたこのことに対しては感謝せずにはおれないのだ。一体人というものは信用されてしまったらもうこちらの負けで、だから主人はいつでも周囲のものに勝ち続けているのであろうと一度は思ってみても、そう主人のように底抜けなバカさにはなかなかなれるものではなく、そこがつまりは主人の偉いという理由になるのであろうと思って、私も主人の研究の手助けならできるだけのことはさせてもらいたいと心底から礼を述べたのだが、人に心底から礼を述べさせるということを一度でもしてみたいと思うようになったのもその時からだ。だが私の主人は他人にどうこうされようなどとそんなケチな考えなどはないのだから、また一層私の頭を下げさせるのだ。つまり私は暗示にかかった信徒みたいに主人の肉体から出てくる光に射抜かれてしまったわけだ。奇跡などというものは向こうが奇跡を行うのではなく、自身の醜さが奇跡を行うのに違いない。それからというものは、全く私もカルベのように何より主人が第一になり始め、主人を左右しているサイ君の何彼に反感をさえ感じてきて、どうしてこういう婦人がこの立派な主人を独占していいものか疑わしくなったばかりではなく、できることならこの主人からサイ君を追放してみたく思うことさえ時々あるのを考えても、カルベが私に辛く当たってくる気持ちが手に取るように分かってきて、彼を見ていると自然に自分を見ているようで、ますますまたそんなことにまで興味が湧いてくるのである。ある日主人が私を暗室へ呼び込んだので入っていくと、アニリンをかけた真鍮の地金をアルコールランプの上で熱しながらいきなり説明して言うには、プレートの色を変化させるには何でも熱する時の変化に一番注意しなければならない。今はこの地金は紫色をしているが、これが黒褐色となりやがて黒色となると、もうすでにこの地金が次の試練の場合に塩化鉄に負けて役に立たなくなる約束をしているのだから、着色の工夫はすべて色の変化の中断においてなさるべきだと教えておいて、私にその場でバーニングの試験をできる限り多くの薬品を使用してやってみよという。それからの私は化合物と元素の有機関係を調べることにますます興味を向けていったのだが、これは興味を持てば持つほど今まで知らなかった無機物内の微妙な有機的運動の急所を読み取ることができてきて、いかなる小さなことにも機械のような法則が係数となって実態を測っていることに気づき出した
私の唯心的な目覚めの第一歩となってきた。しかしカルベは、前まで誰も入ることを許されなかった暗室の中へ自由に入り出した私に気がつくと、私を見る顔色までが変わってきた。あんなに早くから一にも主人二にも主人と思ってきたカルベにもかかわらず、新参の私に許されたことが彼に許されないのだから、今までの私への彼の警戒も何の役にも立たなくなったばかりではない。うっかりすると彼の地位さえ私が自由に左右しだすのかもしれぬと思ったに違いないのだ。だから私は幾分彼に遠慮すべきだというぐらいは分かっていても、何もそういちいちカルベカルベと彼の目の色ばかりを気遣わねばならぬほどの人でもなし、いつものようにカルベのやつ一体今にどんなことをしでかすかと、そんなことの方がかえって興味が出てきて、なかなか同情なんかする気にもなれないので、そのまま頭から見下ろすように知らぬ顔を続けていた。するとよくよくカルベも腹が立ったと見えて、ある時カルベの使っていた穴ほぎ用のペルスを私が使おうとすると急に見えなくなったので、君が今さっきまで使っていたではないかと言うと、使っていたってなくなるものはなくなるのだ、なければ見つかるまで自分で探せばいいではないかとカルベは言う。それもそうだと思って、私はペルスを自分で探し続けたのだが、どうしても見つからないので、そこでふと私はカルベのポケットを見ると、そこにちゃんとあったので、黙って取り出そうとすると、他人のポケットへ無断で手を入れるやつがあるかという。他人のポケットはポケットでも、この作業場にいる間は誰のポケットだって同じことだというと、そういう考えを持ってるやつだからこそ主人の仕事だってずうずうしく盗めるのだという。一体主人の仕事をいつ盗んだか、主人の仕事を手伝うということが主人の仕事を盗むことなら、君だって主人の仕事を盗んでいるのではないかと言ってやると、彼はしばらく黙ってブルブル唇を震わせてから、急に私にこの家を出て行けと迫り出した。それで私も出るには出るが、もうしばらく主人の研究が進んでからでも出ないと主人に対してすまないと言うと、それなら自分が先に出ると言う。それでは君は主人を困らせるばかりで何にもならぬから、私が出るまで出ないようにするべきだと言って聞かせてやっても、それでも頑固に出ると言う。それでは仕方がないから出ていくよう、あとは私が二人分を引き受けようと言うと、いきなりカルベはそばにあったカルシウムの粉末を私の顔に投げつけた。実は私は自分が悪いということを百も承知しているのだが、悪というものは何と言ったって面白い。カルベの善良な心が苛立ちながら震えているのを、そんなにもまざまざと眼前で見せつけられると、私はますます舌なめずりをして落ち着いてくるのである。これではならぬと思いながら、カルベの心の少しでも休まるようにと仕向けてはみるのだが、第一初めからカルベを相手にしていなかったのが悪いので、彼が怒れば怒るほどこちらが怖そうにビクビクしていくということは、よほどの人物でなければできるものではない。どうもつまらぬ人間ほど相手を怒らすことに骨を折るもので、私もカルベが怒れば怒るほど自分のつまらなさを測っているような気がしてきて、しまいには自分の感情の置き場がなくなってき始め、ますますカルベにはどうしていいのかわからなくなってきた。まったく私はこの時ほどはっきりと自分を持て余したことはない。まるで心は肉体と一緒にぴったりとくっついたまま、存在とはよくも名付けたと思えるほど、心がただ黙々と体の大きさに従って存在しているだけなのだ。しばらくして私はそのまま暗室へ入ると、仕掛けておいた着色用のビスムチルを沈殿さすため、試験管を取ってクロム酸カリを焼き始めたのだが、カルベにとってはそれがまたいけなかったのだ。私が自由に暗室へ入るということがすでにカルベの恨みを買った原因だったのに、散々彼を怒らせた挙句の果てにすぐまた私が暗室へ入ったのだから、彼の逆上したのももっともなことである。彼は暗室のドアを開けると私の首を持ったまま引きずり出して床の上へ投げつけた。私は投げつけられたようにしてほとんど自分から倒れる気持ちで倒れたのだが、
私のようなものを困らせるのには全くそのように暴力だけよりないのであろう。カルベは私が試験管の中のクロム酸カリがこぼれたかどうかと見ている間、どうしたものか一度慌てて部屋の中を駆け回って、それからまた私の前へ戻ってくると、駆け回ったことが何の役にも立たなかったと見えて、ただ彼は私をにらみつけているだけなのである。しかしもし私が少しでも動けば、彼は手持ち無沙汰のため私を蹴りつけるに違いないと思ったので、私はそのままいつまでも倒れていたのだが、切迫したいくらかの時間でも一体自分は何をしているのだと思ったが、最後もうぼんやりと間の抜けてしまうもので、ましてこちらは相手を一度思うさま怒らさねばダメだと思っている時とて、もう相手もすっかり気の向くまで怒ってしまった頃であろうと思うと、つい私も落ち着いてやれやれという気になり、どれほどカルベのやつがさっきから暴れたのかと思って辺りを見回すと、一番ひどく荒らされているのは私の顔で、カルシウムがザラザラしたまま口から耳まで入っているのに気がついた。がさて私はいつ起き上がっていいものか、それがわからぬ。私は断裁機からこぼれて私の鼻の先にうず高く積み上がっているアルミニウムの輝いた断面を眺めながら、よくまあ3日の間にこれだけの仕事が自分にできたと驚いた。それでカルベに、もうつまらぬ争いはやめて早くニウムにザボンを塗ろうではないかと言うと、カルベはもうそんな仕事はしたくはないのだ、それよりお前の顔を磨いてやろうと言って、横たわっている私の顔をアルミニウムの切れ端で埋め出し、その上から私の頭を洗うように揺すぶり続けるのだが、町に並んだ家々の戸口に番号をつけて貼り付けられたあの小さなネームプレートの山で磨かれている自分の顔を想像すると、所詮は何が恐ろしいと言って暴力ほど恐るべきものはないと思った。ニウムの角が揺れるたびに顔面のシワやくぼんだ骨に刺さってチクチクするだけではない、乾いたばかりの漆が顔にへばりついたまま離れないのだから、やがて顔も腫れ上がるに違いないのだ。私ももうそれだけの暴力を黙って受けておれば、カルベへの義務も果たしたように思ったので、起き上がるとまた暗室の中へ入ろうとした。するとカルベはまた私のその腕を持って背中へねじ上げ、窓のそばまで押してくると、私の頭を窓ガラスへぶち当てながら、顔をガラスのとっぺんで切ろうとした。もうやめるであろうと思っているのに、予想とは反対にそんな風にいつまでも迫ってこられると、今度はこの暴力がいつまで続くのであろうかと思い出していくものだ。しかしそうなれば、こちらもたとえ悪いとは思っても謝罪する気なんかはなくなるばかりで、今まで隙があれば仲直りをしようと思っていた表情さえますます苦々しく膨れてきて、さらに次の暴力を誘う動員を作り出すだけとなった。が実はカルベももう怒る気はそんなになく、ただ仕方がないので怒っているだけだということは分かっているのだ。それで私はカルベが私を窓のそばから劇薬の入っている腐食用のバットのそばまで連れて行くと、急にカルベの方へ向き返って、君は私をそんなにいじめるのは君の勝手だが、私が今まで暗室の中でしていた実験は他人のまだしたことのない実験なので、もし成功すれば主人がどれほど利益を得るか知れないのだ。君はそれも私にさせないばかりか、苦心の末に作ったビスムチルの溶液までこぼしてしまったではないか、拾え、と言うと、カルベはそれならなぜ自分にもそれを一緒にさせないのだという。させるもさせないもない、だいたい化学方程式さえ読めないものに実験を手伝わせたって邪魔になるだけなのだが、そんなことも言えないので少し嫌味だと思ったが、暗室へ連れて行って化学方程式を細かく書いたノートを見せて説明し、これらの数字に従って元素を組み合わせてはやり直してばかりいる仕事が君に面白いなら、これから毎日でも私に代わってしてもらおうと言うと、カルベは初めてそれから私に負け始めた。カルベとの争いも当分の間は起こらなくなって、私もいくらか前より居やすくなると、しばらくして仕事が急激にカルベと私に増してきた。
ある市役所からその前長のネームプレート5万枚を10日の間にせよと言ってきたので、喜んだのは主婦だが、私たちはそのためほとんど夜さえ眠れなくなるのは分かっているのだ。それで主人は同業の友人の製作所から手のすいた職人を一人借りてきて、私たちの中へ交えながら仕事を始めることにした。真面目の間は私たちは何の気もなく、ただ仕事の量に圧倒されてしまって働いていたのだが、そのうちに新しく入ってきた職人の屋敷という男の様子がなんとなく私の注意を引き始めた。不器用な手つきといい、人を見る時の鋭い目つきといい、職人らしくはしているが、これは職人ではなくて、もしかしたら製作所の秘密を盗みに来た回し者ではないかと思ったのだ。しかしそんなことを口にでも出して喋ったら、軽部は屋敷をどんな目に遭わすか知れないので、しばらく黙って彼の様子を見ていることにしていると、屋敷の注意はいつも軽部のバットの揺すぶり方に注がれているのを私は発見した。屋敷の仕事は、真鍮の地金を火星ソーダの溶液中に入れて、軽部の済ませてきた塩化鉄の腐食薬と一緒に、その時用いたニスやグリューを洗い落とす役目なのだが、軽部の仕事の部分はここの製作所の2番目の特徴の部分なので、他の製作所では真似することはできないのだから、そこに見入る屋敷とて当然なことは当然だとしても、疑っている時のこととて、その当然なことがなお一層疑わしい原因になるのである。しかし軽部は屋敷に見入られているとますます得意になって、調子を取りつつバットの中の塩化鉄の溶液をゆするのだ。いつものことなら私を疑り出したように、軽部とて一応は屋敷を疑わねばならぬはずだのに、それがこともあろうか、軽部は屋敷にバットの揺すぶり方を説明して、地金に書かれた文字というものはいつもこうしてうつ伏せにするもので、すべて金属というものは金属それ自身の重みのために負けるのだから、文字以外の部分はそれだけ早く塩化鉄に侵されて腐っていくのだと、誰に聞いたものやら難しい口調で説明して、屋敷に一度バットを揺すってみよとまで言う。私は初めはヒヤヒヤしながら黙って軽部の喋っていることを聞いていたのだが、しまいには私は私で、誰がどんな仕事の秘密を知ろうと知らせるだけいいのではないかと思い出し、それからはもう屋敷への警戒もしないことに決めてしまったが、すべて秘密というものはその部分に働く者の慢心から漏れるのだと気がついたのは、その時の何よりの私の収穫であったであろう。それにしても軽部がそんなにうまく秘密を喋ったのも、彼のその時の調子に乗った慢心だけではない。確かに彼にそんなにも喋らせた屋敷の風貌が軽部の心をその時浮き上がらせてしまったのに違いないのだ。屋敷の眼光は鋭いが、それが和らぐと相手の心を分裂させてしまう不思議な魅力を持っているのである。その彼の魅力は絶えず私へも言葉を言うたびに迫ってくるのだが、何にせよ私はあまりに忙しくて、朝早くからガスで熱した真鍮へ漆を塗りつけては乾かしたり、重クロム酸アンモニアで塗り詰めた金属板を日光にさらして乾燥させたり、アニリンをかけてみたり、その他バーニングから炭研ぎからアモアピカルから断裁までくるくる回ってし続けねばならぬので、屋敷の魅力も何もあったものではないのである。すると5日目ごろの夜中になって、ふと私が目を覚ますと、まだ夜行を続けていたはずの屋敷が暗室から出てきて主婦の部屋の方へ入っていった。今頃主婦の部屋へ何の用があるのであろうと思っているうちに、惜しいことにはもう私は仕事の疲れで眠ってしまった。翌朝また目を覚ますと、私に浮かんできた第一のことは夕べの屋敷の様子であった。しかし困ったことには、考えているうちにそれは私の夢であったのか現実であったのか全くわからなくなってきたことだ。疲れている時には今までとても時々私にはそんなことがあったので、
なおこの度の屋敷のことも私の夢かもしれないと思えるのだ。しかし屋敷が暗室へ入った理由は想像できなくはないが、主婦の部屋へ入っていった彼の理由は私にはわからない。まさか屋敷と主婦とが私たちにはわからぬ深いところで前から交渉を持ち続けていたとは思えないのだし、これは夢だと思っている方が確実であろうと思っていると、その日の正午になって不意に主人が細君に、ゆうべ何か変わったことがなかったかと笑いながら尋ね出した。すると細君は、お金を取ったのはあなただぐらいのことはいくら寝坊の私だって知っているのだ、取るのならもっと上手に取ってもらいたいと済まして言うと、主人は一層大きな声で面白そうに笑い続けた。それでは夕べ主婦の部屋へ入っていったのは屋敷ではなく主人だったのかと気がついたのだが、いくらいつも金銭を持たされないからといって夜中自分の細君の枕元の財布を狙って忍び込む主人も主人だと思いながら、私もおかしくなり、暗室から出てきたのもそれではあなたかと主人に聞くと、いやそれは知らぬと主人は言う。では暗室から出てきたのだけはやはり屋敷であろうかと、それともその部分だけは夢なのであろうかと、また私は迷い出した。しかし主婦の部屋へ入り込んだ男が屋敷でなくて主人だということだけは確かに現実だったのだから、暗室から出てきた屋敷の姿も全然夢だとばかりも思えなくなってきて、一度消えた屋敷への疑いも反対にまただんだん深く進んできた。しかしそういう疑いというものは、一人疑っていたのでは結局自分自身を疑っていくだけなので、何の役にも立たなくなるのは分かっているのだ。それより直接屋敷に訪ねてみれば分かるのだが、もし訪ねてそれが本当に屋敷だったら、屋敷の困るのも決まっている。この場合私が屋敷を困らしてみたところで別に私の得になるではなしと言って捨てておくには、事件は興味がありすぎて惜しいのだ。第一、暗室の中には私の苦心を重ねた草煙と計算ジルコニウムの化合物や、主人の得意とする無定形セレニウムの赤色塗りの秘宝が化学方程式となって隠されているのである。それを知られてしまえば、ここの製作所にとっては莫大な損失であるばかりではない。私にしたって今までの秘密は秘密ではなくなって、生活の面白さがなくなるのだ。向こうが秘密を盗もうとするなら、こちらはそれを隠したって構わぬであろう。と思うと、私は屋敷を一途に賊のように疑って行ってみようと決心した。前には私はカルベからそのように疑われたのだが、今度は自分が他人を疑う番になったのを感じると、あの時カルベをその間馬鹿にしていた面白さを思い出して、やがては私も屋敷に絶えずあんな面白さを感じさすのであろうかと、そんなことまで考えながら、一度は人から馬鹿にされても見なければとも思い直したりして、いよいよ屋敷へ注意を注いでいった。ところが屋敷は屋敷で、私の目が光り出したと気づいたのであろうか。それからほとんど私と視線を合わさなくて済ませる方向にばかり向き始めた。あまり今から窮屈な思いをさせては、かえって今のうちに屋敷を逃がしてしまいそうだしするので、なるだけのんきにしなければならぬと和らいでみるのだが、目というものは不思議なもので、同じ認識の高さでうろついている視線というものは、一度合するとそこまで同時に貫き合うのだ。そこで私はアモアピカルで心中を磨きながら、よもやまの話を進め、目だけで彼にも方程式は盗んだかと聞いてみると、向こうは向こうでまだまだと答えるかのように光ってくる。それでは早く盗めばいいではないかというと、お前にそれを知られては時間がかかってしようがないという。ところが俺の方程式は今のところまだ間違いだらけで、取ったって何の役にも立たぬぞというと、それなら俺が見て直してやろうという。そういうふうにしばらく屋敷と私は仕事をしながら、私自身の頭の中で黙って会話を続けているうちに、だんだん私は一家のうちの誰よりも屋敷に親しみを感じ出した。前にカルベを有頂天にさせて秘密を喋らせてしまった彼の魅力が、
私へも次第に乗り移ってき始めたのだ。私は屋敷と新聞を分け合って読んでいても、共通の話題になると意見がいつも一致して進んでいく。科学の話になっても理解の速度や知度が拮抗しながら滑らかに滑っていく。政治に関する見識でも社会に対する希望でも同じである。ただ私と彼との相違しているところは、他人の発明を盗み込もうとする不道徳な行為に関しての見解だけだ。だがそれとて彼には彼の解釈の仕方があって、発明方法を盗むということは文化の進歩にとっては別に不道徳なことではないと思っているに違いない。実際方法を盗むということは盗まぬものより良い行為をしているのかもしれるのだ。現に主人の発明方法を暗室の中で隠そうと努力している私と、盗もうと努力している屋敷とを比較してみると、屋敷の行為の方がそれだけ社会にとっては役立つことをしている結果になっていく。それを思うと、そしてそんなふうに私に思わしめてきた屋敷を思うと、なおますます私には屋敷が親しく見え出すのだが、そうかといって私は主人の創始した無定型セレニウムに関する染色方法だけは知らしたくはないのである。それゆえ絶えず一番屋敷と仲良くなった私が、屋敷の邪魔もまた自然に誰より一番し続けているわけにもなっているのだ。ある時私は屋敷に、自分がここへ入ってきた当時、カルベから患者だと疑われて危険な目に遭わされたことを話してみた。すると屋敷は、それならカルベが自分にそういうことをまだしないところから察すると、多分君を疑ってこりごりしたからであろうと笑いながら言って、しかしそれだから君は僕を早くから疑う習慣をつけたのだと彼はからかった。それでは君は私から疑われたとそれほど早く気づくからには、君も入ってくるなり私から疑われることに対してそれほど警戒する練習ができていたわけだと私が言うと、それはそうだと彼は言った。しかし彼がそれはそうだと言ったのは、自分は方法を盗みに来たのが目的だと言ったのと同様なのにもかかわらず、それをそういう大胆さには私とて驚かざるを得ないのだ。もしかすると彼は私を見抜いていて、彼がそう言えば私は驚いてしまって彼をたちまち尊敬するに違いないと思っているのではないかと思われて、こいつとしばらく屋敷を見つめていたのだが、屋敷は屋敷でもう次の表情に移ってしまって、上から逆にかぶさってきながら、こんな製作所へこういうふうに入ってくると、よく自分たちは腹に一物あっての仕事のように思われがちなものであるが、君ももちろん知っての通り、そんなことなかなか我々にはできるものではなく、しかし弁解がましいことを言い出してはこれはまた一層おかしくなって困るので、仕方がないから人々の思うように思わせて働くばかりだと言って、一番困るのは君のように痛くもないところを刺してくる目つきの人のいることだと私を冷やかした。そう言われると私だってもう彼から痛いところを刺されているので、彼もちょうどいつも今の私のように私から絶えずチクチクやられたのであろうと同情しながら、そういうことをいつも言っていなければならぬ仕事なんかさぞ面白くはなかろうと私が言うと、屋敷は急に眼首を立てたように私を見つめてからふっふと笑って自分の顔を濁してしまった。それから私はもう屋敷が何を企んでいようと捨てておいた。多分屋敷ほどの男のことだから、他人の家の暗室へ一度入れば見る必要のある重要なことはすっかり見てしまったに違いないのだし、見てしまった以上は殺害することもできない限り、見られ損になるだけでどうしようもおっつくものではないのである。私としてはただ今はこういう優れた男と偶然こんなところで出会ったということをむしろ感謝すべきなのであろう。いや、それよりも私も彼のようにできうる限り主人の愛情を利用して今のうちに仕事の秘密を盗み込んでしまう方がいいのであろうとまで思い出した。それで私は彼にある時、もう自分もここに長くいるつもりはないのだが、ここを出てからどこかいい口はないかと尋ねてみた。
すると彼は、それは自分の聞きたいことだが、そんなことまで君と自分とが似ているようでは、君だって偉そうなことも言っていられないではないかという。それで私は、君がそういうのももっともだが、これは何も君を引っ掛けてとやこうと、君の心理を掘り出すためではなく、かえって私は君を尊敬しているので、これから実は弟子にでもしてもらうつもりで頼むのだ、と言うと、弟子か、と彼は一言言って、軽蔑したように苦笑していたが、にわかに真面目になると、一度私に、周囲が一朝四方全く草木の枯れている塩化鉄の工場へ行ってみてくるよう、万事がそれからだという。何がそれからなのか私にはわからないが、屋敷が私を見た最初から私をバカにしていた彼の態度の原因がちらりとそこから見えたように思われると、一体この男はどこまで私をバカにしていたのか、そこが見えなくなってきて、だんだん彼が不気味になると同時に、それなら屋敷を一つこちらから軽蔑してかかってやろうとも思い出したのだが、それがなかなか一度彼に見せられてしまってからは、どうも思うように薬が効かなく、ただ滑稽になるだけで、優れた男の前に出ると、こうもこっちが惨めにじりじり修行をさせられるものかと嘆かわしくなってくるばかりなのである。ところが、忙しい市役所の仕事がようやく片付きかけた頃のこと。ある日、カルベは急に屋敷を仕事場の断裁機の下へねじ伏せて、しきりに白状せよ白状せよと迫っているのだ。思うに屋敷はこっそり暗室へ入ったところをカルベに見つけられたのであろうが、私が仕事場へ入っていった時はちょうどカルベが押しつけた屋敷の上へ馬乗りになって後頭部を殴りつけているところであった。とうとうやられたなと私は思ったが、別に屋敷を助けてやろうという気が起こらないばかりではない。日頃尊敬していた男が暴力に遭うとどんな態度を取るものかと、まるでユダのような好奇心が湧いてきて、冷淡にじっと歪む屋敷の顔を眺めていた。屋敷は床の上へ流れ出したニスの中へ片方を浸したまま起き上がろうとして震えているのだが、カルベの膝もでが屋敷の背中を突き伏せるたびごとに、またすぐベタベタと崩れてしまって、着物のまくれ上がった太った赤裸の両足を不格好に床の上でもがかせているだけなのだ。私は屋敷がカルベに少なからず抵抗しているのを見るとバカバカしくなったが、それより尊敬している男が苦痛のために醜い顔をしているのは心の醜さを表しているのと同様なように思われて不快になって困りだした。私がカルベの暴力を腹立たしく感じたのも、つまりはわざわざ他人にそんな醜い顔をさせる無礼さに対してなので、実はカルベの腕力に対してではない。しかしカルベは相手が醜い顔をしようがしまいが、そんなことに頓着しているものではなく、ますます上から首を締め付けて殴り続けるのである。私はしまいに黙って他人の苦痛をそばで見ているという自身の行為が正当なものかどうかと疑い出したが、そのじっとしている私の位置から少しでも動いてどちらかへ私が加担をすれば、なお私の正当さはなくなるようにも思われるのだ。それにしてもあれほど醜い顔をし続けながらまだ白状しない屋敷を思うと、一体屋敷は暗室から何か確実に盗み取ったのであろうかどうかと思われて、今度は屋敷の混乱している顔面のシワから彼の秘密を読み取ることに苦心し始めた。彼は突っ伏しながらも時々私の顔を見るのだが、彼と視線を合わすたびに私は彼へだんだん勢力を与えるためニヤニヤ軽蔑したように笑ってやると、彼もそれには参ったらしく急に憤然とし始めてカルベを上から転がそうとするのだが、カルベの強いということにはどうしようもない。ただ屋敷は憤然とするたびに強くどしどし殴られていくだけなのだ。しかし私から見ていると、私に笑われて憤然とするような屋敷が第一もうボロを見せたので、困ったどん詰まりというものは人は動けば動くほどボロを出すものらしく、屋敷を見ながら笑う私もいつの間にかすっかり彼を軽蔑してしまって、笑うこともできなくなったのも、つまりは彼が何の役にも立たぬ時に動いたからなのだ。
それで私は屋敷とて別に我々と変わった人物でもなく平凡な男だと知ると、カルベにもう殴ることなんかやめて口で言えば足りるではないかと言ってやると、カルベは私を埋めた時のようにまた屋敷の頭の上から真鍮板の切れ端を引っかぶせて一蹴り蹴りつけながら立てと言う。屋敷は立ち上がるとまだ何かカルベにせられるものと思ったのか、怖そうにじりじり後方の壁へ背中をつけてカルベの姿勢を防ぎながら、暗室へ入ったのは地金の裏のグリューが火星ソーダでは取れなかったからアンモニアを探しに行ったのだと早口に言う。しかしアンモニアが利用ならなぜ言わぬか、ネームプレート製作所にとって暗室ほど大切なところはないことぐらい誰だって知っているではないかと言って、またカルベは殴り出した。私は屋敷の弁解がデタラメだとは分かっていたが、殴るカルベの手のひらの音があまり激しいのでもう殴るのだけはやめるがいいと言うと、カルベは急に私の方を振り返って、それでは二人は凶暴かという。だいたい凶暴かどうかこういうことは考えればわかるではないかと私は言おうとしてふと考えると、なるほど、これは凶暴だと思われないことはないばかりではなく、ひょっとすると事実は凶暴でなくとも凶暴と同じ行為であることに気がついた。まったく屋敷に悠々と暗室へなど入れさしておいて主人の仕事の秘密を盗まぬ自身の方がかえって悪い行為をしていると思っている私である以上は凶暴と同じ行為であるに違いないので、幾分ドキリと胸を刺された思いになりかけたのをわざとずぶとく構え、凶暴であろうとなかろうとそれだけ人を殴ればもう十分であろうと言うと、今度はカルベは私にかかってきて私の顎を突きつき、それでは貴様が屋敷を暗室入れたのであろうと言う。私はもはやカルベがどんなに私を殴ろうとそんなことよりも今まで殴られていた屋敷の眼前で彼の罪を引き受けて殴られてやる方が屋敷にこれを見よと言うかのようで全く晴れ晴れとして気持ちがいいのだ。しかし私はそうしてカルベに殴られているうちに、今度は不思議にもカルベと私とが示し合わせて彼に殴らせてでもいるようで、まるで反対にカルベと私とが共謀して打った芝居みたいに思われ出すと、かえってこんなにも殴られて平然としていては屋敷に凶暴だと思われはすまいかと懸念され始め、ふと屋敷の方を見ると彼は殴られた者が二人であることに満足したものらしく急に元気になって、君殴れと言うと同時にカルベの背後から彼の頭を続けざまに殴り出した。すると私も別に腹は立ててはいないのだが、今まで殴られていた痛さのために殴り返す運動が愉快になってポカポカとカルベの頭を殴ってみた。カルベは前後から殴り出されると主力を屋敷に向けて彼を蹴りつけようとしたので、私はカルベを背後へ引いて邪魔をすると、その暇に屋敷はカルベを押し倒して馬乗りになってまた殴り続けた。私は屋敷のそんなにも元気になったのに驚いたが、幾分私がわけもなく殴られたので私が腹を立てて彼と一緒にカルベに向かってかかっていくに違いないと思ったからであろう。しかし私はもうそれ以上はカルベに復讐する用もないので、また黙って殴られているカルベを見ていると、カルベはすぐ苦もなく屋敷をひっくり返して上になって反対に彼を前より一層激しく殴り出した。そうなると屋敷は一番最初と同じことでどうすることもできないのだ。だがカルベはしばらく屋敷を殴っていてから私が背後から彼を襲うだろうと思ったのか、急に立ち上がると私に向かって突っかかってきた。カルベと一人同士の殴り合いなら私が負けるに決まっているので、また私は黙って屋敷の起き上がってくるまで殴らせてやると、起き上がってきた屋敷は不意にカルベを殴らずに私を殴り出した。一人でも困るのに二人一緒に来られては私はもう仕方がないので床の上に倒れたまま二人のするままにさせてやったが、しかし私はさっきからそれほども一体悪行をしてきたのであろうか。私は両腕で頭を抱えてまん丸くなりながら、私のしたことが二人から殴られねばならぬそれほど悪いかどうか考えた。
なるほど、私は事件の起こり始めた時から二人にとっては意表外の行為ばかりをし続けていたに違いない。しかし私以外の二人も私にとっては意外なことばかりをしたではないか。第一、私は屋敷から殴られる理由はない。たとえ私が屋敷と一緒にカルベにかからなかったからとはいえ、私をもそんな時にかからせてやろうなどと思った屋敷自身がバカなのだ。そう思っては見ても、結局二人から同時に殴られなかったのは屋敷だけで、一番殴られるべき責任のあるはずの彼が一番うまいことをしたのだから、私も彼を一度殴り返すぐらいのことはしてもいいのだが、とにかくもうその時はぐったり私たちは疲れていた。実際私たちのこのバカバカしい格闘も、原因は屋敷が暗室へ入ったことからだとはいえ、5万枚のネームプレートを短時日の間に仕上げた疲労がより大きな原因になっていたに決まっているのだ。ごとに真鍮を腐食させる時の塩化鉄の塩素は、それが多量に続いて出れば出るほど神経を疲労させるばかりではなく、人間の理性をさえ混乱させてしまうのだ。そのくせ本能だけはますます体の中で明瞭に性質を表してくるのだから、このネームプレート製造所で起こる事件に腹を立てたりしていてはキリがないのだが、それにしても屋敷に殴られたことだけは、相手が屋敷であるだけに私には忘れることはできない。私を殴った屋敷は私にどういう態度を取るであろうか。彼の出方で一つ彼を赤面させてやろうと思っていると、いつ終わったともわからずに終わった事件の後で屋敷が言うには、どうもあの時君を殴ったのは悪いと思ったが、君をあの時殴らなければいつまでカルベに自分が殴られるかもしれなかったから、事件に終わりをつけるために君を殴らせてもらったのだ、許してくれと言う。実際私も気づかなかったのだが、あの時一番悪くない私が二人から殴られなかったなら、事件はまだまだ続いていたに違いないのだ。それでは私はまだやっぱりこんな時にも屋敷の盗みを守っていたのかと思って、苦笑するより仕方がなくなり、せっかく屋敷を赤面させてやろうと思っていた楽しみも失ってしまって、ますます屋敷の優れた智謀に驚かされるばかりとなったので、私も忌々しくなってきて、屋敷に、そんなにうまく君が私を使ったからには暗室の方も定めしうまくいったのであろうと言うと、彼は彼で手慣れたもので、君までそんなことを言うようでは、カルベが私を殴るのだって当然だ、カルベに火をつけたのは君ではないのかと言って笑ってのけるのだ。なるほど、そう言われればカルベに火をつけたのは私だと思われたって弁解のしようもないので、これはひょっとすると屋敷が私を殴ったのも私とカルベが共謀したからだと思ったのではなかろうかとも思われだし、一体本当はどちらがどんなふうに私を思っているのか、ますます私にはわからなくなりだした。しかし事実がそんなに不明瞭な中で、屋敷もカルベも二人ながらそれぞれ私を疑っているということだけは明瞭なのだ。だがこの私一人にとって明瞭なことも、どこまでが現実として明瞭なことなのか、どこでどうして測ることができるであろう。それにもかかわらず、私たちの間には一切が明瞭に分かっているかのごとき見えざる機会が絶えず私たちを測っていて、その測ったままにまた私たちを押し進めてくれているのである。そうして私たちは互いに疑い合いながらも、翌日になれば全部の仕事が出来上がって楽々となることを予想し、その仕上げた賃金をもらうことの楽しみのために、もう疲労も争いも忘れてその日の仕事を終えてしまうと、いよいよ翌日となって、また誰もが全く予想しなかった新しい出来事に遭わねばならなかった。それは主人が私たちの仕上げた製作品と引き換えに受け取ってきた金額全部を帰りの道に落としてしまったことである。全く私たちの世の目もろくろく眠らずにした労力は何の役にも立たなくなったのだ。しかも金を受け取りに行った主人と一緒に、私をこの家へ紹介してくれた主人の姉が
あらかじめ主人が金を落とすであろうと予想してついていったというのだから、このことだけは予想にたがわず事件は進行していたに違いないが、ふと久しぶりに大金を儲けた楽しさから、たとえ一瞬の間でもいい儲けた金額を持ってみたいと主人が言ったので、つい油断をして同情してしまい、主人にしばらくの間その金を持たしたのだという。その間に一つの欠陥が、これも確実な機械のように働いていたのである。もちろん落とした金額がもう一度出てくるなどと思っている者はいないが、警察へ届けはしたものの、一家はもう青ざめきってしまって、言葉など言うものは誰もなく、私たちは私たちで賃金ももらうことができないのだから、一時に疲れが出てきて仕事場に寝そべったまま動こうともしないのだ。カルベは手当たり次第に看板をぶち砕いて投げつけると、急に私に向かって、なぜお前はニヤニヤしているのかと突きかかってきた。私は別にニヤニヤしていたと思わないのだが、それがそんなにカルベに見えたのなら、あるいは笑っていたのかもしれない。確かにあんまり主人の頭は機械だからだ。それは塩化鉄の長年の作用の結果なのかもしれないと思ってみても、頭の欠陥ほど恐るべきものはないではないか。そしてその主人の欠陥がまた私たちを引きつけていて、起こることもできない原因になっているということは、これは何という珍奇な構造の回り方なのであろう。しかし私はそんなことをカルベに聞かせてやっても仕方がないので黙っていると、突然私をにらみつけていたカルベが手を打って、よし、酒を飲もうと言い出すと立ち上がった。ちょうどそれはカルベが言わなくても、私たちの中の誰かがもうすぐ言い出さねばならない瞬間に偶然カルベが言っただけなので、何の不自然さもなく、すぐスラスラと私たちの気分は酒の方へ向かっていったのだ。実際そういう時には若者たちは酒でも飲むより仕方のない時なのだが、それがこの酒のために屋敷の命までがなくなろうとは屋敷だって思わなかったに違いない。その夜、私たち3人は仕事場でそのまま車座になって12時過ぎまで飲み続けたのだが、目が覚めると3人の中の屋敷が重クロム酸アンモニアの残った溶液を水と間違えて土瓶の口から飲んで死んでいたのである。私は彼をこの家へ送った製作所の者たちが言うように、カルベが屋敷を殺したのだとは今でも思わない。もちろん私が屋敷の飲んだ重クロム酸アンモニアを使用するべきグリュー引きの部分にその日も働いていたとはいえ、彼に酒を飲ましたのが私でない以上は、私よりも一応カルベの方がより多く疑われるのは当然であるが、それにしてもカルベが故意に酒を飲ましてまで屋敷を殺そうなどと深い企みの起ころうほど、前から私たちは酒を飲みたくなっていたのではないのである。酒を飲みたくなった時より、私が重クロム酸アンモニアを作っておいた時間の方が前なのだから、疑い得られるとすると私なのにもかかわらず、それがカルベが疑われたというのも、カルベのまず一目で誰からも暴力を好むことを見破られるたくましい相貌から来ているのであろう。しかし私とてももちろんカルベが全然屋敷を殺したのではないと断言するのではない。私の知り得られる程度のことは、彼が屋敷を殺したのではないと言い得られるほどのことであるより仕方がないのだ。もともとカルベは屋敷が暗室へ忍び込んだのを見ているからは、彼を殺害する以外に彼に秘密を知られぬ方法はないと一度は私のように思ったであろうから。そうして私が屋敷を殺害するのなら、酒を飲ましておいて、その上重クロム酸アンモニアを飲ますより仕方がないと思ったことさえあることから考えても、彼もそのように一度は思ったに違いないであろうから。だが酒に酔っていたのは私と屋敷だけではなくて、カルベとて同様に酔っていたのだから、彼がその劇薬を屋敷に飲まそうなどとしたのではないであろう。よし、たとえ日頃考えていたことが無意識に酔いの中に働いて、
彼が屋敷に重クロム酸アンモニアを飲ましたのだとするなら、それなら、あるいは屋敷にそれを飲ましたのは同様な理由によって私かもしれない。いや、全く私とて彼を殺さなかったとどうして断言することができるであろう。カルベより誰よりもいつも一番屋敷を恐れたものは私ではなかったか。日夜彼のいる限り彼の暗室へ忍び込むのを一番注意して眺めていたのは私ではなかったか。いや、それよりも私の発見しつつある草塩と計算ジルコニウムの化合物に関する方程式を盗まれたと思い込み、いつも一番激しく彼を恨んでいたのは私ではなかったか。そうだ、もしかすると屋敷を殺害したのは私かもしれぬのだ。私は重クロム酸アンモニアの置き場を一番よく心得ていたのである。私は酔いの回らぬまでは屋敷が明日からどこへ行ってどんなことをするのか、彼の自由になってからの行動ばかりが気になってならなかったのである。しかも彼を生かしておいて損をするのはカルベよりも私ではなかったか。いや、もう私の頭もいつの間にか主人の頭のようにはや塩化鉄に侵されてしまっているのではなかろうか。私はもう私がわからなくなってきた。私はただ近づいてくる機械の鋭い線線がじりじり私を狙っているのを感じるだけだ。誰かもう私に代わって私を裁いてくれ。私が何をしてきたか、そんなことを私に聞いたって私の知っていようはずがないのだから。